はい、では、よろしくお願いします。今日はネット中継で、はい、説法することになりました。いろいろ皆様の意見を総合して話したいと思っています。今世界的に大変な危険な状態になっているということで、それについて仏教的にどうすればいいかっていう、まとめればそんな話ですね。あまりみんな言わないんだけど、私たちの命を守るためにどうすればいいかっていうことになるんですね。どんな危険があっても、人間と他の生命のも、にもある考え方はすごい単純で同じですね。命を守りたい、死を避けたいと、そういうことで必死で頑張っているんですね。それはウイルスの攻撃でなくても、他の自然災害の場合でもテーマは同じです。それでいろいろ命を守るために考えているんですね、人間が。私の問題は成功したのかと。人類が現れてその日から今までいかに命を守るのかと、いかに死を避けるのかと頑張ってきたでしょう。誰も怠けたわけじゃないんです。日夜頑張ってきたんです。命を守るため。あらゆるものを開発して、即世間の言葉で言えば、進んできましたね。どんなテーマ取ってみても、じゃあ、着るもの。初めは裸でいたんだけどね。それで、ちょっと危ない。じゃあ、着るものを考えちゃって。もしかすると食事代ではね、この葉っぱとかね、木の皮とかね、そういうものを着ていたでしょうね。都合が悪い。それで、動物の皮にしようかなとね。で、それでより暖かいんだけど、やっぱり都合が悪いんですね。あれは細菌だらけですからね。ちょっと汗が出たら、もう冗談じゃないんですね。自分の皮膚が病気になってしまうという。それからいろんなね、服の文化が現れてきて、それからデザインまで出てきて、もうあらゆるもう巨大な経済活動、巨大な世界になったんです、今。服装っていうのはね、単純に身を守るものではなかったんですね。では、それで何かなったの？今は随分進んだ服がありますからと言って。何もなってないね、結局は。皆様はまっすぐ出ますね。この危険な状況が発生した瞬間でどうなったんですかね。マスクは一つもなくなっちゃったんで。だから、そうですかね。私が聞きたくなるんですね。そんなに威張っていたっても一緒のところはないんだから。で、私の部屋に住んでいる子がね、
スーパーに行って朝バイト終わってね、でも写真撮って自分のフェイスブックに載せてるんですね。結構大きいスーパーなんですよ。全部もう2フロアで、全部棚空っぽで何もない。だからみんな今移動するのも控えて、まあ家でいてくださいっていう話ですけど、植えるんですかね、家の中で。必修な時食べ物ないんだから。でも今まですごい自慢していたでしょうね。食べ物って溢れてる。一緒だってスーパーに行けば買えるんだ。もうスーパーがやってない時はもう24時間のコンビニがあるんじゃないか。じゃあ行ってみて。何もない。今必要な時でしょうね。だから何かなったのかと。それから最初はこの人間っていうのはハンターガダラスって英語で言うんですけども、狩りやったりいろんなものを拾ってね、キノコやらね、木の実やらね、拾って食べてた時代から。それで不安で食べるものなくなったらどうしようかと。死ぬんじゃないかと。死にますよ、だいぶなくなったら。死ぬんじゃないかと思って頑張ってきたんですよ、2020年まで。そこで我々は今何食べてるのかで自分たちでも知らないぐらいのもう食べ物の開発。我々は今ビジネス袋破ってそのまま食べる。時々料理っていうのはもう文化があるわけで、料理っていうのは家でやるもんでしょ。昔は誰だって焼いて食べてたんだからね。今はもう家で料理できない、この工場ですごい最新技術が使って駆使して、工場で作る食べ物でしかもう食べられないんですね。そういうの家で作れないんですよ。ほとんどの食べ物。ということで、もう毎日大量に食べ物は捨てる。あまりにも作るんだから。で、店にあるもう品物は賞味期限、使用期限出てくると全部もう処分する。弁当なんかはもう11時だったならばもう3時、4時でもう全部、捨てますね。そのように大量に捨てるまで食事あるんだから心配ないね。今必要ですけどね、今危険な状態になっちゃって、動かなくなってるんですね。店に行ったら何もないんです。前買った味噌があったならばいいんだけど、味噌が終わっちゃったらどうする？家で作られる。醤油が切れたら自分の家で醤油作られる。だからどうなっているのでしょうかと。だから IT 時代といってね、今も我々 IT 技術使って皆様に説法していますけどね。じゃあ IT 技術でネット中継でビールスをなんとかしましょうかね。みんな携帯持っているんだから、携帯に信号を送って、全部ビールスパチパチと壊すとかね。どうにもならんね。で、そこからビールスに感染する可能性あるんだけど、消える可能性ない。誰かが触った携帯とかね、感染者が触った携帯とかね、ノートやらね、タブレットやら、これこれしょって見ていたところ自分でも指で見たらもう自分でも感染する可能性があるんだけど、ね、ですからいまだにその質問を私に聞いてるんですね。
私にではなくて、人類が人類に聞いているんです。どうすれば、死ぬことを知らないようにするのか、死を避けるのかと。問題を避けるのかと。これからも頑張りましょう。まあ今まで成功しなかったんだからね、じゃあ将来成功するだろうという夢で来るしかないね。まあその夢でずっと生きてきたんだからね、一度も叶わなかったんですね。だからこれからの人間はまあ愚か者だからこの叶わない夢を追っかけているんですね。誰一人もどう生きればいいかっていうことは全然考えないんです。知らないためにどうすればいいかと。だからまるっきり人類の生き方は非科学的なんですよ。ただ視線の無駄遣いなんです。環境は自分を生かしているのに愚か者で環境を破壊する。視線の命ですから、命は一体でしょうに、微生物もビールスも全ての遺伝子でできている、まあビールスは遺伝子1個も持ってないんだけど、まあ RNA ぐらい1個ぐらい持ってるんだからね。だからビールスっていうのはね、命の一番最初のブロックなんです。すごい不完全なんです、それが。だから、ブロック自体も完成してないんです。だからもう一つ何かにつなげて、一個のブロック作らなくちゃなんですね。で、残念ながら、それは完成しないんです。だから、ビールでも何かに生き物について自分を作るんだけど、自分自身がずっと不完全なまんま。皆さんはまあ COVID-19 について知ってるんだから、これあれに1個しかない。自分では繁殖することはできない。だから人間の体に入って細胞に入り込むんですね。細胞に入り込んで細胞から必要なものを取って自分を複製するんですね。だから一個の細胞に一個のウイルスがいったらもうその中からもしかすると一番個ぐらいウイルスが出てくるんですね。細胞も小さいしウイルスはより小さいんだからもう見えない。もう電子顕微鏡でなんとかもう工夫してみるしか普通の顕微鏡でも見えるものじゃないんです。では、それでウイルス COVID-19 が、まあ、完成したブロックになれば、問題ないんで、そのまんま、不完全な自分をコピーする。そうすると不完全なものばっかり増えちゃって、はちゃ迷惑になる。だから、もう、ウイルス、細菌などなどになってくると、まあ、いくらか遺伝子とかは持っている可能性ありますね。1個、2個ぐらいは。で、まあ、それはそれで不完全ですぐ壊れる。だから自分をコピーするんですね。だから不完全な自分がコピーしても迷惑だけでしょう。でも法則はそうなっているんです。そこで植物であろうか、我々お住まいになっている植物であろうか、人間であろうが大型なね、もう大量の細胞の塊になっていて、しかしブロック一個一個は不完全なんです。だから40兆の細胞の塊で一つ生命体作ったそうで言ったっても、もう不完全で我々も自分のコピー作るんです。
結局親と同じくそのコピーも同じ問題に抱えてるんですね。でも親の希望は自分が受けた苦しみが子孫には与えたくないんだ。気持ちだけ。同じことを COVID-19 は考えてるかもね。これは大変で不感染で、みんなに非難、侮辱、攻撃を受けて、惨めな存在ですから、子孫だけでもよりうまくいかない。同じ欠陥だらけの視線を作るんですよ。だから、人間であろうと同じことで、我々は自分を子孫という形で複製したからといって、結局は同じ欠陥そのままずっと続くんです。だから考え方はまだ非科学的で間違っている。壊れるのは事実なのに、壊れないためにどうすればいいか。一つの方があるんですよ。石になるんです。まあ、石も壊れますけどね。でも、生命体と比較すると、長持ちします。ですから、答えは、生命っていうものは、現れた瞬間から、これ一生現れたかわからない。地球が崩壊ではなくて、宇宙が崩壊しても、コスモスが崩壊しても、また現れるんです。今のコスモスが崩壊して、次のコスモスが完璧、ありえないんです。現代科学的に知られるのは、いくらか知られるのは、この太陽の崩壊でしょう。我々の太陽ではなくて、宇宙を見ると、遠いところにある太陽たちが爆発して消えたりする。それで終わらないんです。またどんどんじわじわと形作るんです。結局は我々はもう天の川の一部、横、ほんのに横、立場もない、真ん中ではないね。まあ、どこかで我々の太陽系があるんですね。天の川はすごいでっかいマンモスな存在なんですけど、犬の尾っぽの毛一つぐらいのところに、我々の地球があるんですね。では、天の川はどうやって成り立ってますかね。ブラックホールあるからなんです。どんな星団にもブラックホールがありまして、このブラックホールに吸い込まれるんだから渦巻きになっている。だから、破壊でしょ、そうとどう見ても。なんでブラックホールは太陽たちを吸い込まれて食べてるんですかと。ブラックホール自体は不完全なんです。じゃあたくさん太陽たちを食べたからといって、もう1億ぐらいの太陽を食ったらブラックホールが安全して安定した状態になれない。あまりにも食いしぶだって爆発するんです。じゃあそのエネルギーはまた別のものに変わるんです。だから全体的にコスモスが破壊になりますよ。また現れる。だから、まあ、人間には想像できる時間感覚ではないんだけど、まあ、仏教では至って簡単にこうということ、数字使ってね、何万個、100万個とかね、というふうに、またアサンケイヤという数字もありまして、アサンケイヤっていうのはいろいろ見たら、この10の180兆。はい。
ぐらいの大きい数字ですね。それが1で数えるんですよ。それで、普通の1っていうのは宇宙のシステムの、例えば太陽系が現れて消えるまでは1で、それはもう10の180乗にして、1度また稼げるんです。その1で何百万年とかなるんだからね、僕はちゃんと理解できるような計算してやりますけど、でも意味がないんだよと、それで。そこまで知ったっても意味がないんだよ。そんなことをやるなよ。調べることもやめなさい。だからずっと間違った道で歩んでるんですよ。だから同じところでぐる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 回るんだと。方向転換はちょっとでもしない。子供のおもちゃの車みたいな感じで、おもちゃの車にはね、例えば太陽電池でもね、ずっとエネルギーが入れちゃう。入れて動かしてもらう。しかし、どうせおもちゃだから車輪はしっかりできてないんです。ただ、回せばいいんだからね。それでそれがあるんですよ。だからまっすぐ行かない。結局は私が調べたどんな車のおもちゃでも動かしちゃうと回るんですね。この円が大きい小さいバラバラなんですけど、それで無限にエネルギーを上げたら、おもちゃの車がずっと回るだけ。進まないんです。だからそんな感じで、すべての生命は人間に限ったものではなくて、すべての生命が、同じパターンで回るわ、回るわ、回るわ。だからそれ、いろんな意味があって、仏教は輪廻という、サイクルという単語を使っているんです。一般人がアホだから仏教をバカにする。仏教は大阪の最初から見てると、あなた方には理解できないぐらいやつ、真理の世界。理解できんや。それでも聞きたいと思うならば、教えましょう。で、いくつかの例えあって、ある日お釈迦様がこの森に巨大な森に入って、ちょっと枯葉っていうんですか、落ち葉。ほんのちょっとこのちっちゃな葉っぱなんですね。手に取ってビクたちに聞くんです。私の手にあるこの落ち葉と森にある葉っぱの方と比較したらどちらの方が多いんですか。たら話にならんでしょう、お釈迦様。お釈迦様手に取ってるのほんのわずかな落ち葉でしょう、ね、と。想像できないぐらい森に葉っぱがありますよと。その通りでしょ。それで私があなた方に喋ってるところはこんな程度のものやと。しかし私が知ってることはこの森の葉っぱぐらいの大きいものや。ではなんで喋ってないのか。役に立たない。すぐ身近な命で、すぐその目の前で死にかけてるあなた方にとっては、あんなもの役に立たない。だから教えてない。そういうことで、目覚めなさいと言うんです。もう人類が現れて何年ですかね。私知らんだけど。西暦だけで2020年ですけど、で、
没歴はもっと長いし、もう、例えば自分の国で最近の考古学的に研究してみたら、もう文化がもう紀元1200年前からも自分あんなちっちゃな島で文化が発展していたっていう考古学的な証拠出ているんです。だからまあ、ホモ・サピエンという生命体がね、まあ人間なんて、そこからもやってるでしょう、同じこと。長生きすること、健康でいること、病気にならないこと、死なないことのため。また気づかないんですかね。この馬鹿げた話の意味がないんだと。どちらにでも程度があるんだと。朝ちょこっと冊子を開けてみたら、この、カーボン出すことをね、もうコントロールしようと。でも、誰も本気に乗ってない。まあ、ヨーロッパだけうるさいんだと。まあ、日本もなんとなく、二酸化炭素を出せないようにという形をとっていて、経済が壊れるんだから、まあ、あまりやってないんだと。っていう話があって、誰も乗らないんで、そういうことに。そこでヨーロッパのプログラムは、20年後か30年後で、完全にEU、ヨーロピアンコミュニティは、二酸化炭素はゼロ。世界に作るぞ。だそこの文章を読んだところで、私は気づいたのは、自分も今75だから、やっぱり研究を考える人々もね、40代、60代の人々でしょう。だから一人の人間にどこまでできるのかと。だから今50歳の研究者たちが、プロたちがこういうプログラムで行こうぜと。次はこうしましょう。次はこうしましょう。例えば今できることは、車とかすべて EV 車にする。電気自動車にするとかね。次はこれも、次はこれもとかね。まあ将来的に船も二酸化炭素を出さないようになんとかしようではないか。こういうすると、それはできるのは、もしかするともう100年後かもね。で、問題は、今の50歳の人々が考えたことを子供たちがすすぎるかと、若者。その子供、そのプログラム、そのまま実行するんでしょうかと。それも保証がないでしょう。我々知ってる歴史から見れば、我々親がやってきたことはそのまま続けることはしてないんです。全部壊しちゃうんです。壊しちゃって、我々偉大なりっていうことで自分だけの世界プログラム作るんです。そこって子供たちにも、君たちもしっかりお父さんが作ったプログラムで頑張ってくれ。はい、わかりましたということ。死んだ人はまあ壊しちゃう。ずっと見てきたでしょうね。学ばないんです。だからヨーロッパで二酸化炭素を削減するプログラムは、我々の世代に当てはめて考えると、すごい大胆な立派な視線を愛する素晴らしいプログラムです。しかしこれ実行して結果出すまでは、まあ30年かかる。ということはもう、本当にできるのかと。あの人々があと5、6年で退職しちゃうでしょ。次の世代来るんだから。
絶対やらないんです。やらない。だから、もっと理性的になってみれば、一人の人間にできることは、せいぜいほんのわずかでしょう。それも次の世代やってくれないでしょう。だから、例えば私が仏教を語ってますけど、皆様は聞いてるんだけど、皆様のやり方はちょっと外からちょっと観察すると、だってもう丸っきり天地逆転のようなことやってる。そんなもんなんです。だからあれほど知恵があった小等学者であるブッダが語った教えをね、ブッダがくだらないと、迷信やめなさいと。どう見ても迷信ってもあまりでもアホでしょう。だから迷信で何が現れるのかと、人間の欲望の巨大さと能力のなんて言いますか、微細さなんです。一個の生命にある能力っていうのは本当にもう取りに取らないもう微細なんです。しかし希望欲望っていうのはマンモス巨大なんです。それで神様が助けてくれとなるんです。ギャテギャテハラセガーテって言ったらすべて希望通りになる。だから迷信というのはそういうわけで成り立っている。何の科学根拠もない。科学というのはブッダが科学者であって、科学者は科学者じゃないんです。迷信に凍り固まっているんだから。政治家にぎゅうぎゅっているんだから。人殺しは専門だから。金儲けはもう人生のあれなんで、ガイドラインだから。あれの連中誰が科学者って言うんですか？だから科学者っていうのは唯一ブッダしか科学者いないんで。そこで、あれほど巨大で、あれほど強烈で、あれほど人類に対してもうみじんも恐怖感なく、怯えなく、堂々と真理が語った。あれほど原始時代で、ブッダに対して誰にも何もできなかったんだからね。だから宗教家としてブッダしか成功してないでしょ。みんなあらゆる非難、侮辱受けたり、もう裁判受けたり、あれやこれ、はちゃめちゃでしょ。人類の宗教歴史見ると、まとめない人は一人も宗教家がいないでしょ。みんな頭いかれた連中。それでも宗教家とると周りの批判を受けて、弾劾を受けるところだね。ブッダには何もできなかった。攻撃に来るんだけど何の意味ないんです。最終的にはブッダと総論してくださいと超知識人に頼むと、みんなごめんなさいと言うんです。それだけごめんなさい。あの人は客観的に科学的に喋るんだと。あんたがみたいに感情で信仰で迷信で先入観で議論になりなら議論するところが議論すら成り立たないんだというふうに言われるまでになったんで、私は言いたいのは、そういうブッダがやめなさいと言ったことを堂々と仏教でやってます。ごま供養やるわ。
真言密教と呪文を作るわ。不良不長寿の、まあいろいろ、お経やらいろいろあるわ。書くんです。ブッダがみんな知りますよと確実に言ってるんだから、この経典あげたら知りませんよっていう経典があるはずがないでしょ。だからお釈迦様にしたっても、あれほど聖徳学者の教えにしたっても、主義の世代はやってないんで、自分勝手なことをやっちゃう。だから目覚めるしかないんです。今の人間もどうすればものすごい凶暴で強烈な力があって何でも問題は粉々にすぐってやるそうという生命体にどうなればいいかってこのアホな考え捨てた方が正しいでしょ。COVID-19 に対してワクチン作るまでやる。ワクチン作ったら解決する。今どれぐらいのワクチン種類がある？だから作ってほしいよ、私も。そのよく見てください。COVID-19 のワクチン作ったら、その COVID-19 の問題は消えるのです。が、それ別な問題が起こる。だから我々に生成できるのはそういうちっちゃな狭いスパンの取りに足らないことなんです。それにも大変苦労しなくちゃあかんです。だからこのコロナストレイン、コロナっていうタイプのビールっていうのはもう何年も、だから我々の人生の中でも何回攻撃したんですかね。SARS というウイルスが、鳥インフルエンザが決まったり、豚にもあったし、あれやこれやとかね。同じウイルスなんで、コロナウイルスなんで。だから4回ぐらい攻撃したんだから、今度はコロナウイルスは殲滅にしてやるぞと。やった方が良かったのにできませんでしたね。だから私はちょっと暗い話すると、これはまあただもう言うだけの言葉だけですけど、COVID-19 は完全に制覇しても、来年再来年はどうするのかと。それで自然法則なんですよ。だから環境が例えば同じ方のコロナが来たら環境がまずい。だからまずい環境に適応してコロナウイルスが変わるんですね。変わったところでまた感染できるようになるんです。だから結局は我々はウイルスに対する我々の攻撃自体が新たな形のウイルスを作るきっかけになるんです。それは人間に管理できない。だからもうより美味しく食べたいと思ったところで我々は体自体を壊すことにしたんです。未だかつてない、ありえない病気まで作ったんです。糖尿病やら高血圧とかね。自然界ではありえない病気でしょう。脳出血やらいろいろ、もうそういう
血石が固まるとかね。それで人工的に人間作った病気でしょ。がんの場合は、まあ、視線界で現れるんですが、でも、それって今のあるがんの種類から見れば、まあ、2割、3割ぐらいは視線の法則で起こるがんで、他全部人間が意図的に作ったもんです。カーシノーチェンと言いますけど、がんを発生する化学物質、いっぱいあるでしょ。視線界じゃないね。人間作ったもんです。そんなことやりながら、もう今の大変な危機状態どうしましょうかと聞こう。だから答えは、まあそういう世界やと。一人の人間にできることはせいぜいほんのわずかやと。我々は人類に何か貢献したとしても、ほんのわずかなことなんです。すごいことを貢献することできんです。時々人間の中で、あの人すごいもう何でしたっけ、アインシュタインはすごいとかね。言うかもしれませんだけど、あれは欲望でその人に引っかかってるだけで。人類に対してはものすごいことをやってあげたっていうことにならないんです。アインシュタイン個人がすごい脳みそを持っていたかもしれませんけど、疑似爆弾を作ったんだから。それやめなさいという力がなかったんだから。だから、もう権力者に牛耳られていたでしょう。だからでアインシュタインに私はそんなことをやりませんと。こういうふうな態度をしたら、まあ出ていき、終わり。どこかで殺されてるんです。何の論文も発表もできず。そういうことなんです。だから、誰だってもう何百年何千年も続けてすごいことを貢献してたこの方っていうふうには、まあ、言えるものってもうないんですよ。人間にできることをわずかなんで。だから生命に太陽のように、ブッダが自分太陽のようにと言ってるんだからね。真理を語っていたんだけど、お釈迦様はこれって長持ちしません。お釈迦様自由に言ってるんだ。人間がこれを壊しますと。おっしゃった通りに壊れたでしょう。私はたった一人だけで人類の中でブッダの元の教えをまたもう復活しようと頑張ってるんだけど。で私もそろそろ死ぬでしょう。だから一人一人の人間にできることっていうのはほんのちょっとなんですね。そこで選択しなくちゃあかんですよ。例えば自分にはこの新しい味の味噌汁を開発することはできたと。それで終わります、その人の人生は。ずっと研究しなくちゃあかんだから。全く違う味の味噌開発します。それで開発して、もうあらゆる実験して、それで工場で作って、もう世界的に使える味噌汁。
メーセルは大嫌いなインド文化の人々にも、もう喜んで飲める、食べられるメーセルを作ってやろうと。それすら考えてみてください。人類はみんな食べる食べ物何か開発しましょうって思ったら、無理でしょう。そうすると、政治的な、経済的な、もう、脅し持っていかないと。その脅しでみんな、ハンバーガー食べたり、変な毒の飲み物あるでしょ、コーラ。すごい恐ろしい飲み物。そういうものは世界中広がってるの美味しいからではなくて、やられてるんだ、権力に。脅し。コーラ飲んだらもう西洋的で現代的でアメリカ的でかっこいいや。もうただの猿ですけど。でないと内容を見て、あ、これって結構美味しいんだよと。飲んだらすごい体にいいんだよと。元気になるんだよということで人類の飲み物はないでしょう。水以外、水は人間作ったもんじゃないんだからね、言われませんよ。だから今もう冗談で言ったんだけど、世界中どんな人類にも、どんな人間にも美味しく食べられる味噌汁開発しようとしたら、どれほど難しいかと。どれほど失敗するのか。もしかすると3代目になってからなんとかなるかも。どれぐらいそれに研究費とかね、かかるのか。だから人間にできること、くだらない例えでしょ。みんな食べるメジョリができたと。だから何やと。結局は。世界どこでもこのエクセス〇〇なんとかなんとかって飯するなら食べますよ。だから何食べなかったらしいの。食べたからともう不良不順なんとかになる。だからこの繰り返しましょう。このいかに人間の生きる道の虚しさ。なんでワンパターンできるんですかね。なんで動物性の檻の中にいる生き物のように生活するんですかね。ワンパターンで。それぞれ人類文化という檻を作って、その中でも小さな檻がたくさんなって、その中で我が輩は世界一やというふうに生きている。その惨めさ、その虚しさに気づいてほしい。だったら我々は選択しなくちゃか。何を選ぶのか。それで選択できんだからブッダが心を清らかにしなさいよ。たとえ無限に生命が輪廻転生しても、これはあなた方に理解できない心というエネルギーの流れや。それは単純な流れじゃないんだ。物質の流れも単純じゃないでしょう。で科学者が研究して最終的に素粒子やらいくつかの波長いろいろ見つかりますけど、いくつかに。でもそれすらもう理解難しくて。それよりも複雑ですから心の働きは。それも変化証明している流れなんで。最低それの流れぐらい明らかにしたらどうですか。
そうすると短いスペンには入らないでしょ。我々やることはもう大体10年とか20年、そんな程度のものでしょう。だから心柔らかにすることにしたならば、この自分の心の流れっていうのは延々と流れるんだから、そちらの流れ方、変えたんだから不幸にならない。より美しく流れるように。そうすると結構長持ちするんですね。結構長持ちする。心柔らかにしたら。それでもそれも無常です。またどんどんもしかすると元の恐ろしい汚れの流れに展開しましょう。だから選択するんでしょう。理性のある人は。命は短い。何やっても人は死ぬ。一つの危機を乗り越えたからといって。その代わりに代表として、10倍になって別な危機が出ている。勝利はないんです。今、COVID-19 に対してものすごい経済状況も人間の毎日の生き方もすべてもうストップさせて、人の移動もストップさせて、学校もやめて、もう人間の文化、現代文化ではもう文化そのまま停止させて、攻撃する。それでもある程度時間かかるね、勝ち取るためには。当然人間がCOVID-19に対しては勝ちますよ。別にそんな大げさな問題じゃないんです。もう同じ戦争をやってきたんだから。だから敵の攻撃手段がちょっと変わった。だからそれに合わせてこちら対応する手段は作りますけど、でもそれで勝ったからで大勝利得ました。旗立てますかね、人類というホモ・サピエンが勝利得ました。生命を克服しました。言える？それなの問題は。一つに対して貸すと、また想像しなかった何か問題が起きてくる。例えば、ビーラスに勝っても、それについては地球が、人類が受けたダメージはどうですか？人々は死ぬ数はそんなに驚くことではないと言いますよ。だって毎日いろんなことでいては死ぬんだから。ただ我々にはちょっと癌で死んだり言ったって普通。事故で死んだ普通。ビールで死んだ。と思うだけのことなんです。だから結構被害者は出ますよ。でも人間が能力あるんだから、これは極力ギリギリ少なくはしている。で、科学技術なかったならば、人類のもう半分以上、3分の1ぐらい、もっと半分以上はきれいに消えるんです。それぐらい攻撃性は強いんです。また面白いことは、このウイルスの中でも一番ちっぽけなウイルスなんで、このコロナウイルスの今のストレンは。ちょっとインフルエンザするだけで
そんな力がないんです。ただ、ベッタジル細胞につなげるところが上手にできているんです。鳥インフルエンザなどなどよりは、体につけやすい。いわゆる、これは科学的な感染性がかなり高い。ビールそのものの恐ろしさはそんなにはないんです。体力があれば、自分の体にこの免疫力があれば知りません。感染性高いんだから、もう体に感染しても、ざーっと広がるんです。だから、年寄り、糖尿病などの病気にかかっている人々、妊娠中のお母さんたちとかね、子供たちとか、まあ、もう耐えられなくなってやるんですね。で、まあ、それでも人類はその問題は勝ちます。問題はありません。まあ、心配する必要はないんです。勝つんだけど、その代わりに、人類は受けるダメージはどうですか？このダメージ計算する場合は、ウイルスに感染した人は2週間入院する羽目になった、そんなのダメージでも何でもないんです。年寄りの方々は亡くなったんですよ。悲しいんだけど、大変なことじゃなく、どうしたって亡くなるんだからね。年取ったら。ただ亡くなった原因分かっている。それに悲しくなる必要ないでしょ。しかし地球に起こるダメージはすごいんです。それから回復するために、逆に人間には考え直すために経済システムはこれでいいのか。人間は地球スケールで生活するならば、どんな点で気をつけるべきか。ただ単に中国が悪いというだけで全て解決するのか。COVID-19 ではなくてチャイニーズワイルスと名前つけたら問題は解決するのか。世界はそういうふうに頭いかれている人に支配されていいのか。考え直すチャンスなんです。人間の主導権と取るべきのは誰ですか？金持ちですか？今まではもう上手な嘘つきが政治家になったでしょう。それでいいのか？誰よりも上手な嘘をつく人々は、国民丸ごと騙すことができれば政治家。隣の人を黙ったならば嘘をつき、これは法律違反。で、それでいいのかと考え直した方がいいとは思いますけど、でも、とにかくはこれで話終了しますけど、私のポイントは、この同じ問題は、ブッダの時代でもウイルスの問題ではなくて、あったんですよ。ニッチャンウトラスタミダンチッタある神が言うんですね。この心は常に怯えて震えてるんだと。ある神がもう命を考えてる。
すべての生命のうち、未成ビストから梵天の神々まで、心が怯えているんだと、震えているんだと。ニッチャンウッビガミダ。心はいつでも心に何か悩みがある。何か問題がある。どういうことかというと、アヌパンネスやらなくちゃいけないこと。あるいはこれからどうなるのか、これからどうなるのかと思っちゃう。思ってみてください。これからどうなるのか。心は落ち着く。私みたいな大胆に COVID-19 の問題解決したら、次のウイルスどんな形取るのかと。どうせもっとひどくなるでしょ。もっとひどくならなかったら、ウイルスが現れたことをすら知らないでしょ。どこかでちょっとインフルエンザにかかっちゃって治りました。ニュースティムならない。カセビールと同じで、カセビールの毎年新しいでしょ。ニュースティムならない。だって風邪ひいたら治りますからね。これニュースに載ったのはそうじゃなかったからでしょ。それで、これからどうなるのかと。私はこれからどうすればいいのかと。私の将来どうなるのかと考えると、みじんも心に安らぎがないんだよ。それだけで終わらないんです。今これやらなくちゃ、今これやらなくちゃ、今やらなくちゃいけない問題っていうの山ほどあるでしょ。今やらなくちゃいけないこと。今トイレに行けなくちゃいけない。今ご飯作らなくちゃいけない。今ご飯食べなくちゃいけないとかね。今この宿題やらなくちゃいけないとか。今やるべきことは何々と考えただけでも心が揺れ動く。もし心は驚かない、怖がらない、揺らがない、心に恐怖感が起こらない、何か方法はあるのとお釈迦様に聞くんです。ぴったし現代人のが質問しないんだからね。現代人に当てはまる質問です。安らぎは瞬間たりともないんだよ。なんかないのと。お釈迦様が自分を戒めるしかないでしょう。他方法ないんだ。生き方は戒めてみる。インドリアサングル、権利美精神を制御する。制御してないからです、その問題は。それしか方法ないんだ。何やったらサブニッサが、すべてに対する執着することしか方法ありませんと。唯一な方法、それやと答えたんです。だから我々は今もあまりにも執着で悩んでいるんです。あまりにも命に対する愛着で悩んでいるんです。会社持ってる人々は会社を維持したい。これで出勤できないんだから社員たちには。
倒産するんだ、どうしようかと。私にとってすごく面白かった場面があったんです。このアメリカのあれやってるでしょ、毎日朝、株の、あれは人には立ち入り禁止でしょ。人が来て、パッとパッと株買ったり売ったり買ったり売ったり、恐ろしい、もう何兆のお金ね。30分で全部行ったり来たり行ったり来たり。そこに入るのも世界的超一流の一部の人々でしょ。今回見たらこの競りというか、スタートするんで金で争うんです。金だけギリギリなるんだけど、一人もいない。プレシデントだけ立ってるんです。私は笑っちゃったんです。バカを見る。なぜならば、そちらに参加する10人、20人の中で一人にウイルスが感染してやった。だから、アメリカの株のマーケットすら、ストックマーケットすら、ストップさせることが、このウイルス1個にできたんです。細胞目に見えないで、細胞よりは、もう50分の1ぐらいもっと小さいから。1個にできたんだからね。もう笑うしかないんです。偉そうにと。どう偉いんですか、あんた方は。あんた方の欲望。あんた方、1分で人類の金をね、あちらこちらへ動かして、人々はもうすぐその瞬間で倒産させたり、まだ10分でもう1兆円儲かったりして、偉いんですね。何の意味ないでしょ。連中病気になるし、寿命は伸びませんし、怒り嫉妬憎しみが現れたら困るし、連中大体20回ぐらい離婚して結婚するんだから。人間としては最低でしょ。ですから、すべての物事に対する執着捨てたら心は安穏に達する。だからこの場合でも、今新しい問題起きたわけじゃないんです。ずっと生命にはこういう問題があるんだよ。だから常に人生は COVID-19 の攻撃のような状態でいるんだよと。ただ COVID-19 に気づいただけ。気づいたらそれぐらい怖いんだったら、気づかなかった問題取り上げたらどれぐらい怖いんですか。だから怖いのは執着あるからなんです。生きていきたいと思うからなんです。脱出すればいいでしょ。それからまたある人の質問に、किंसु संसार महापादि किंसु तस्य महाभय。輪廻転生して生きてる人々に、このサイクルに、この輪にはまってる人々に、ワンパターンで生きてる人々に、最大の恐怖って何なのか。サッターサンサーマーパーでドゥッカマッサマーバヤ。苦しみがあるんだよ。命は苦しみで成り立っているんです。苦で成り立っているんです。それには絶対目を向けないっていうのは人間の生き方。何か開発すればバンバンさえしえばしやと。ビーレスになんとか薬ができたらバンバンさえやと。
ノベル賞でもあげましょうと。この連中は生きることは苦であると気づかないんです。ノベル賞でも取ったら、まあ、大騒ぎすること。もう猿より以下なんで、そんな人類の生き方は。だからって何ですかと。人間の問題そのままでしょう。生きることはこうでしょう。苦がないと生きられないでしょう。だったらなんで生きることに執着するんですかね。これ、苦に対する執着でしょう。だから愚か者と言うんです。好きな人と別れること、好きな人と仲良くできないこと、それ執着している。それが欲しいんです。ご飯食べること楽しいでしょ。だからそれは幸福感を応援していることでしょ。おいしく食いたいでしょ。ということは食べなかったら死ぬでしょ。だから死ぬを応援しなくちゃあかんでしょ。だから人々はバカで死に愛着している。しかし死ぬのは怖いという。生老病死に愛着を持っていて、生老病死は嫌だという話にならん。だから無知で言うんです。肉体に愛着なければ、肉体はどうしたっても細胞の塊だから、細胞同士でどうなるかわからないんです。水に手を入れても、水は手の中に入りませんね。まあ、皮膚がちょこっともう触れてるんだからね。微妙な変化あるかもしれませんだけど、入りません。しかし、その水に生命体がいてならば、ビーレスとか、細菌とか、他の微生物とか、入ります。同じものでできてるんだから。どうしようもないんです。透明な水が入ってるガラスに、ちょっと青い色をつけた水を入れちゃうと、パーッと入れがって一緒になるでしょ。同じものだから。しかし、油を青い色で染めて、透明な水に入れちゃうと、油が別所に、これは関係ない。別所にいるんです。だから、細胞を持っちゃうと、タンパク質同士で、アミノ酸同士で、もうどうしようもない一緒になるんです。一緒になりたくないと思うことは成り立てないんです。だから自分のアミノ酸システムに愛着を持って、他のアミノ酸システムが入り込むなよとそんな期待すること自体がおかしいんです。ですから、愛着捨てれば問題ないんです。苦に対する愛着捨てるんです。だから、輪廻転生する人にとっては、苦しみが最大の恐怖である。生きることは苦であるということは人間がわからない、お釈迦様発展した真理なんです。それは、ある一項の生命を実験して出した結論ではないんです。一切の生命を調べて出した結論なんです。生きることは苦ということを真理は神々にも当てはまるんです。例えば人間妄想で神を救ったでしょう。アッラーやらもうヨホやら。妄想で救った神のストーリー読んでも、あいつらすごい苦しんでるんです。安らぎがないんです。
ですから、妄想した生命体であっても、苦で成り立つんです。だから、絶対的、すべて創造する神っていうのはありえない妄想概念ですけど、そちらにもブッダの教えが適用するんです。合うんです。その戦時洗脳の神も苦しんでいるんです。なんじゃら私を散々しなさいともう訴えているんです。ハレルヤって言いなさいよ。神は偉大なると言いなさいよ。アッラフアクバルと言いなさいよ。言わなかったらあんたどうする？やっぱり言ってほしいんですね。何が問題あるんです。でそもそも、これはインチキ物語ですけど、最初は神とがいて、天地なんとかそうそうする。なんでお前これバカなことやったの？なんかイライラしていたでしょ？退屈で。だから、アホで天地創造して、これまたずつの種で作ったものは。またあれやこれやって戒めしなくちゃな。取扱証明書を出さなくちゃいけなくなっちゃう。だから、神にさえ生きることは無です。戦時洗脳の神もさっさと煩悩なくて出だしてる達しなくちゃあかんです。だから私が言いたいのは、そういう人間が妄想で作った。妄想概念の生命であっても、ブッダの真理は適用します。どれほどブッダがそこ強いかと。だから生命には最大の恐怖は苦しみで、生きる子であると。で、生き物は何から逃げられないのを活心されたら。キスマーナパリムッチェ。生きてる我々は絶対逃げられないもの。何ですかって聞いたら、ここから逃げられません。答えは。ドッカーナパリムッチェ。ここから逃げられません。だから、ではどうするのかと執着してなさい。生きるということはその幻覚なんです。現に微接心で起こる認識作用です。認識作用は無常で瞬間で一時的で花火のようなものなんです。花火には実体がないんです。すぐ現れて消えるんです。そういうことで、この際我々はすべて無常やと理解して、どう頑張っても苦しみは終わらないということは理解して、物に執着すればするほど苦しみが大きくなるんだと理解して、心を清らかにすることと、執着捨てることをね、動力するのが仏教的な答えであります。たとえ隔離生活する羽目になっても、自分の国はほとんどもう厳しくで隔離生活で、イタリアもそうでしょうし、ヨーロッパも国がロックアウトしているし、でその場合は隔離生活しなくちゃいけないのがなるんですね。そうするとすごい生活は苦しくなります。もう食べ物は手に入らなくなるわ、いろいろ。ちょこっと病気になってももう治療を受けられなくなるわ。まず、その時でも執着を捨てることはできます。執着を捨てて、心の安らぎに達しましょうと。肉体の安らぎではなく、心の安らぎに達しましょうと。今日の話は終了いたします。どうもありがとうございます。
で質問等がありましたっけ？今、ネットの方で質問が2つ来てますので、ちょっと1つ読み上げますので、1つが、長老の講演で、立つ瞑想、歩く瞑想、座る瞑想で下脱に至るまで一直線に進みますとおっしゃっていたのですが、12月号のパティパダ根本仏教教義で、その一節に、ですからこの執着はものすごい立ちが悪いのです。夜かに達した人はヴィパッサナー瞑想をもう一度最初からスタートしなければなりませんと書いておられます。その意味をもう少し詳しく、お話願えないでしょうか。それは煩悩っていうのはすごく頑丈なものだからじわじわとなくさなくちゃいけないんで、例えばがんにかかったらがんを切って捨てただけでも終わらないんですね。またいろいろ移転する可能性もあるんだから、いろいろ化学治療やらね、いろんな治療をしなくちゃいけないんですね。そういうふうな感じで最初は簡単に自分がいるという実態はそれは破れるんですね。それからいくつかまた煩悩残るんだけど、大した強くはないんだけど、すぐではなくてたまに起こるとか、たまに機嫌が悪くなるとかね、あるんで、そういうものも微妙なところにも機嫌が悪くなるところありますからそれはその状態に達したいとよく知っているんですね。一般人には摂取してもよくあんまりわからないと思いますけど、完全にきれいにするまで修行しなくちゃいけない。で、一旦夜かに悟ったら、もういくら怠けても7回しか輪廻転生できないんです。だからじわじわと落ちる。で、そこまで待てないならば、またヴィパッサナ瞑想を最初からスタートするんです。例えば大きな木があって根を切っちゃう。根を切っちゃうと必ずこの木が死ぬんだけど、それには1年かかるとかあり得るんですね。木に残っている命で。それも我慢できないんだったらドキャンと倒すしかないんです。倒す場合も全て根を切らなくちゃいけなくなっちゃうんです。そういうことで、夜かが上にの悟りに達したいと思うならば、また瞑想初めからスタートしなくちゃいけないんです。はい。もう一つ、このチャットから受けている質問で、6歳と12歳の子供がいるのですが、家庭で子供たちに仏教をどのように伝えたらよいでしょうか。子供たちが思いやりの気持ちを持って他人に接することができるようになってほしいと願ってしまうのですが、自分は完璧に道徳的な人間ではないので、どうしたらよいのかと思ってしまいます。アドバイスをいただきたいです。みんなこの3分で全てできるを聞いてますけどね。3分で一切一切になるを教えてください。そういうふうなことは難しいんですけど、その場で対応してください。だから自分が思いやりのある子供を作りたいならば、思いやりを教えてください。自分知ってる範囲で。それから子供は議論する。子供はもういろいろ質問する。その時、自分できる範囲で答えてあげたりする。関連しなかったら子供は全く聞いてないということになるんです。で、反論するならば本当は聞いているんです。で、聞いてなんでやらなくちゃいけないかと知りたくて反論するんですね。だからそこら辺で上手に頑張ってください。子供育てることもあなた方の修行でしょ。やったことはないんだからね。
だから3分で全てうまくいくってないんです。まあ仏教を教えるとかね、こんな大胆な言葉を思わないでください。人間ならどう生きればいいかっていうふうにテーマを分かりやすくしてください。仏教を教えるって言ったら、もう子供はいらんって言ったら話が終わりでしょう。あなたは数学学んでくださいって言ったら、私は数学嫌いやって言ったら話が終わるでしょう。だからそういうふうにこの弱い、すぐ壊れるものでね、このティッシュで何か物を放送するような感じなんです。できませんよ。弱いんだから。物を放送したければ、それなりの頑丈な紙が必要でしょう。だから仏教を教える必要ないんです。正しく人間として生きる道を教えてください。はい、以上です。私の答えは。もう一つ、事前に受けてる質問をちょっといくつか。ちょっといろいろあるんですけども、その中で一つで、理性は誰にでもあるのでしょうか。ある場合、それはどのようにあるのでしょうか。理性っていうのを育てるもんです。だから、心っていうのは大地に立ててみてください。大地では何でも育てられますけど、育てなきゃね。育てなきゃ雑草ばっかりで。だから我々に心があるんだけど、もう雑草ばっかりで、もう何も役に立つものは現れてないんですね。だから心に正しく役に立つものを育てるということなんで、だから理性っていうのは育てるものなんですね。可能性だけですね、あるのは。だから動物たちの心があるんだけど、大地なら何でも育てるんだってもそうでもないね。何も育てられない場所もありますね。山の上とかね。いろいろ。もう火山爆発したところとかね。っていう何も植物をできない場所もあるし。もう雑草ばっかしで全く役に立つ植物現れない場所もあるしね。だからいろいろ。だからね、我々のところにある理性をどういうわけで育てるんです。いろいろ勉強して。はい。では、次に、過去のパティパターン、12月号のパティパターンに、私はうまくいっていますよと、充実感を意図的に感じてみてくださいと書かれています。しかし、まだ下脱に達していない段階で、充実感を意図的に感じると、自己満足になってしまうのではないかと思います。充実感を意図的に感じるということについて、もう少し詳しく教えてください。そういうふうに考えることが妄想していることで充実が感じてないということになりますね。だからもう結構ややこしいんですね、こんなの。妄想で考えてはいけませんよ、すごく気楽に。物事をうまくいってるんだと、うまくいってないと死んでるでしょうね。だから明日もうまくいく保証がない。それだけです。だから今日はビールスに感染してない。大丈夫や、永久的ではないんですで、よかったね、今日はまだ感染してなくてとかね。明日は分からんだから明日も気をつけましょうという程度の生き方なんです。だからこの不満、不平不満っていうのは病気ですね。あれもない、これもない、これうまくいってない、あれもうまくいってない。そこ、病気治すために行ったんです。心が破壊する病気治すために。うまくいってると思いなさいよ。これで新たな病気作りなさいとは言ってないんです。はい、次。次。これは事前に受けた質問ですけども、妄想と概念はどのような関係にあるのでしょうか。
微妙ですね。概念も、一緒の妄想ですから、でも概念はどうしても作っちゃうんです。認識過程で。概念に感情が入ると妄想なんです。例えば何か見たら頭の中で花という概念が生まれる。これも妄想で花が見えたはずがないんですけどね。でも花やと見えるんですね。おお、結構いい花だなと思ったら妄想です。そこで感情が割り込んでるんです。それからいくらでもこの花はこうすればいい、こうすればいいとかね。この花はこの時期で現れる花やとかね。これはこれぐらい種類があるんだとかね。あれはこれは妄想の恐ろしい香水が始まる。で、差は微妙なんですね。概念と妄想。いわゆる概念は一種の妄想なんですが、どうにもならんですね、それは。そちらに感情のレッテル貼った時点から怖い妄想になるんです。はい、それです。チャットで今来た質問ですけども、転職活動をしています。できる限り人の役に立てるお仕事を選ぼうといろいろな企業のことを調べていますが、どの会社のどの仕事も結局虚しく思えて選ぶことができません。どういう基準で考えればよいでしょうか。自分に気楽にできる仕事を選んでいればね、自分の能力開発仕事楽だったらいくらでもアイディアが出てくるんですね。だからそれで役に立つんでしょう。雇った会社にしたってもね、この人アイディアマンで新しいものを出してくれるんだと。だからそんな程度のしてください。大体どちらでもリミットありますよ。自分の意思権がそんなに大きくないっていうことを理解しないと、今日説法のテーマで。だから人類に役に立つというテーマがちょっと実行不可能なテーマになるんですね。だから自分にとっては楽々でできる仕事選ぶんです。その方が人の役に立つんです。だってこの人は失敗してないんだから。その人のこの仕事を頼めるんだから。それで役に立っています。だから自分にできる仕事、自分にはそれほど難しくなくこなせる仕事を選ぶ。それが人類の役に立つ仕事になります。以上です。もう一つぐらい。事前に受けた質問です。仏法僧の三法のうちダンマ、法が宝であるという理由についてご説明ください。だからダンマがなければ、あなた方はもうただの獣でしょ。ブッダの教えがなければ、世の中で救い、助けになるもの何一つもないでしょう。ダンマにかなう宝がないでしょう。個人的にね、妄想するんだから、宝で言ったらどんなイメージしてくるのかわからないんだけどね。宝っていうのはとても尊くて役に立つという意味なんですね。宝石っていう意味でもないんで、宝石でも必ず役に立つわけじゃない。一部の人々に宝ですけど、一部の人々には迷惑ということですから。また今チャットで来た質問です。仏教を学んでいる人がこのコロナ蔓延において執着しないという理想のもとに集会をやめなかったり、感染を防ぐ行動をしなかったりしています。それは正しい行動解釈でしょうか。それは子どもたちの質問に答えたんだから、それは人権侵害なんですね。集会やめなかったということは、感染するためのチャンス与えていることだから、
結局人を殺すチャンス上げているでしょ。これで人権侵害ですよ。いくら損失あってもしょうがないんです。だから、一緒だって人の役に立つようなブッダの教えでしょ。例えば伝染病があろうか、みるみるうちに人々はもう死にかけていようか、仏教は助けになるんだけど、心気なくしたって我々やめたんですけど、活動は。でないと人権侵害なんです。はい。とりあえず今聞いてる質問は以上です。時間的にも。はい、はい、ではどうもこれで終了いたします。皆様、長い時間、苦労して話を聞いていただきましてありがとうございます。皆様に仏法僧のご加護がありますように、あらゆる苦しみ状況、苦しい状況、なくなりますようにと誓願いたします。どうもありがとうございます。そうです、そうです、そうです。ありがとうございます。じゃあ、ライブ配信はここで終了いたします。皆様ありがとうございました。失礼します。